現役ドラフトでソフトバンクから加入した日本ハム水谷俊外野手が15日、エスコンフィールド北海道で入団会見を行った。背番号53のユニフォーム姿も初披露しとてもフレッシュなチーム。自分と年代の近い選手が試合に出ているのをテレビで見ていましたし、ここに来させていただいたからには外野手の皆さん全員が競わないといけない相手。しっかりやっていきたいと意気込みを口にした。来たか、いろいろとあったと思うけど、うちはホークスと違って頑張り次第で上に上がれるからな、期待してるで。モチベは上がるだろうね。入団会見は木田 GM 補佐かな。さすがにボス同席じゃない気がする。ミスタニ、ミドルネームはジェシーだからジェシーと呼んで、ジェームズと EJ に縁があるな。来季は成長が楽しみな選手がたくさんいるから楽しみだわ。鎌ヶ谷が賑やかになりそう。問題はスペのバンクさんやから環境変わってワンチャンないか期待しとるわ。水谷、すすきの行ったり SNS 方面にかなり夢中なタイプっぽいけど大丈夫なのか。現役ドラフトなんて外れてもともとなんだから宝くじ程度に思っとけばいい。あの髪型を維持できる美容室を探すの大変そう。水谷くん、ファイターズへようこそ。これからよろしくお願いします。